お待たせいたしました。ゾゾマリンスタジアムです。千葉ロッテマリーンズ対埼玉西武ライオンズ、この試合の模様をお送りいたします。マリーンズの先発は右の佐々木、対するライオンズの先発は左のエンス、この両投手の先発が発表されています。さあ、まもなく試合開始となります。左のエンス、マウンドに上がりました。どういった立ち上がりを見せるか。1回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。トップバッターは荻野。第1球打った、ファールボール。さあ、次の投球打ちました。追い込んでから第3球を見逃し三振。エンス、見事なピッチングです。バッターは2番高部。第1球アウトロー、際どい球、ボール。さあ、次の投球ストライク。第3球を投げました。3球目ストライク、追い込んでいます。第4球を投げた、流し打ち、どうだ、キラヌマうまくさばいています。これで2アウト、ランナーありません。バッターは3番中村。第1球投げた、ストライク、いきなり154キロ高速スライダー、見送ってストライク。追い込んで第3球を打ちました。次は4球目投げた、ボール。次は5球目初球見逃し三振。エンス、今日は上々の立ち上がりです。これが進化したベースボールスタイルだ。2回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。先頭バッターは山口。第1球投げた、ストレートはボール。まずはアウトロー。第2球見送ってストライク。第3球を投げた、外れた、ボール。第4球は打った、ファールグラウンド、ボールをつかみました。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは DH のレアード。第1球投げました、初球空振り、いきなり153キロ。第2球投げました、縦のカーブはストライク、これで追い込みました。156キロ直球、空振り三振。エンス、3球で仕留めてみせました。第1球投げました、直球見送ってストライク、いきなり155キロ、ボール。第3球は3球目ストライク、ワンボールツーストライク、追い込んでいます。156キロ直球、空振り三振、2者連続三振。エンス、最後は空振り三振で仕留めました。2回の裏が終わりまして0対0です。3回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。トップバッターはマーティン。第1球投げました、初球決まってストライク、いきなり155キロ、投げました、内角低め、高速スライダー外れてボール。3球目ストライク。第4球を投げた、アウトコース低めいっぱい、見逃し三振。バッターは8番茶谷。第1球投げた、初球外れてボール。第2球投げた、ストライク。第3球を投げた、外角低めいっぱい、ストライク。次は4球目投げた、打ちました、ファール。第5球投げました、内角低めいっぱい、見逃し三振。ギリギリのところに決まった。バッターは9番松川。第1球投げました、インコース低めストライク、いきなり156キロ、投げました、打ちました、ファールボール。追い込んでから第3球を打ちました、センター前のヒットになります。松川、いいバッティングを見せました。さあ、ツーアウトから先制のランナーが出ました。投球これから2球目、ストレート空振り。第3球を投げました、決まった、ストライク。第4球を投げました、外角低めいっぱい、見逃し三振。序盤終了しまして両チーム無得点です。
マリーンズ。この回は2番からの好打順。先頭バッターは高部。最初のバッターボックスはサードゴロに倒れています。第2球投げた。2球目ストライク。第3球を投げた。打った。殿崎ボールを取る。ボールはファーストへ。判定はセーフ。さあリプレイです。右バッターボックスは3番中村。これが2度目のバッターボックス。ストレート見送ってストライク。いきなり154キロ。投げた。2球目空振り。これで追い込みました。投球は3球目投げた。1球外してボール。第4球は危ない球。さあ投球は5球目インコース低めいっぱい見逃し三振。第1球決まってストライク。いきなり156キロ。投げた。ストライクになった。キャッチャーに盗塁を許します。ランナーを進められてしまいました。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。第3球を投げました。危ない球。投球これから4球目見逃し三振。外角低めいっぱいに決まった。バッターは指名打者レア。大きな声援が届いています。第2球投げました。ボール。第3球を投げました。これはかすった形になりました。追い込んで第4球をインコースいっぱい見逃し三振。リプレイをご覧ください。エンス毎回奪三振を続けています。4回までが終了しまして0対0です。5回の裏これからマリーンズの攻撃に入ります。この回のトップバッターは安田。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。このボールも空振り。これで追い込みました。第3球を投げました。内角低めいっぱい見逃し三振。エンス3球で仕留めてみせました。左バッターボックスは7番マーティン。第1球投げました。アウトロー。ボール。第2球アウトコース低めいっぱいストライク。投球は3球目投げた。まっすぐ見送ってストライク。追い込んでいます。投げた。膝元。ボール。第5球投げた。打った。飛びついた。破った。マーティンナイスバッティングです。さあワンアウトから先制のランナーが出ました。バッターは8番茶谷。第1球打ちました。初球打ち。殿崎掴んだ。一塁送球アウト。ライオンズ先制のピンチを迎えます。第1球投げた。縦のカーブ見送ってストライク。初球ストライクから完全に外れた。ボール。第3球を投げた。変化球ストライク。インローへ。ワンボールツーストライク。追い込んでいます。内角低め見逃し三振。内角低めいっぱいに決まった。先ほどのプレーです。エンス2アウト2塁のピンチでしたがここは落ち着いてしのぎました。前半が終わりまして0対0です。マリーンズこの回は打順よく1番からの攻撃。先頭バッターは荻野。ここまで2打席連続三振。第2球投げました。見送ってストライク。第3球を投げました。内角ボール球打った。アウト。これでワンアウトランナーはありません。バッターは2番高部。これが3度目のバッターボックス。第1球直球ストライク。アウトローへ。いきなり153キロ投げました。おっとこれは当たった。デッドボールの際に怪我を負ったようで現在治療中とのことです。今治療を終えてベンチから出てきました。バッターは3番中村。ここまで2三振といいところがありません。ストライク。いきなり153キロ。第2球投げました。インローを見送ってストライク。第3球を投げました。156キロ直球空振り三振。エンス見事なピッチングです。投げた。高速スライダーはストライク。まずは決めてきました。2球目ストライク。軽く追い込んでまいりました。投げた。打った。ファール。次が4球目投げた。ボール。投球これから5球目サークルチェンジ見逃し三振。エンス3番4番と連続三振で切り抜けています。6回までが終了しまして0対0です。7回の裏マリーンズラッキーセブンの攻撃。先頭バッターは指名打者レアード。ここまで2三振といいところがありません。投げた。ストライク。第3球は
アウトコース低め、外れてボール。第4球を投げた、ボール。第5球投げました、ストライク。見逃し三振。さあリプレイです。バッターは6番安田。ここまで2三振といいところがありません。さあ次の投球、2球目空振り。追い込んでから投げました、154キロ直球、空振り三振。エンス見事なピッチングです。バッターは7番マーティン。第1球アウトロー際どい球、ボール。第2球投げました、打ちました、ファースト左、アウト。山川一塁キャンバス踏んでアウト、スリーアウトチェンジ。エンス三者凡退、無得点に抑えています。7回までが終了しまして1対0です。8回の裏、これからマリーンズの攻撃に入ります。この回の先頭バッターは茶谷。今日は三振とセカンドゴロ。第2球投げました、打ちました、ファールボール。追い込んで第3球をインコース低めいっぱい、見逃し三振。キャッチャー松川。第1球投げました、見送ってボール。第2球投げた、2球目ストライク。第3球を投げた、インコース低めストライク。追い込んでいます、投げた、サークルチェンジ、空振り三振。2者連続三振になりました。バッターはトップに帰って荻野、ストライク。膝元厳しいところ、いきなり152キロ、打ちました、ヒット、センター前ヒットになった。荻野いいバッティングを見せました。バッターは2番高部、これが4度目のバッターボックス。初球見送ってストライク、いきなり153キロ、投げた、内角球空振り。これで追い込みました。第3球を投げた、156キロ直球、空振り三振。エンスナイスピッチング。8回までが終了しまして4対0、ライオンズ4点リードは変わりません。マリーンズ何としても得点を挙げたい9回です。バッター佐藤。第1球投げました、外角低めいっぱい、ストライク。いきなり153キロ。第3球を投げました、インコース低め、見逃し三振。バッターは4番山口。今日はここまで3打数ノーヒット、2三振。1球目ストレート空振り。第2球打った、ファール。第3球を投げました、見逃し三振。では改めてリプレイをご覧いただきたいと思います。バッターは DH のレアード。ライオンズここは何としても抑えたい場面。第2球投げました、危ない球。第3球を投げました、見送ってストライク。第4球を投げた、サークルチェンジ空振り。さあ次の1球が最後となるか。投げた、内角高めいっぱい、見逃し三振。エンス見事な完封勝利、ライオンズ見事勝利です。ライオンズの勝ちでございました。勝利投手エンス、敗戦投手佐々木朗希でございました。さて今日のヒーローは見事完封勝利を収めたエンス、本当に今日は大活躍でした。